兵庫県明石市長の泉房穂氏、59?が10日、自身のツイッターを更新し、元大阪府知事の橋、下、徹氏、54?と、松井一郎氏、59?が設立を計画していた、コンサル会社について批判した。橋本氏と松井氏が立ち上げた、コンサルタント会社、松井強化アソシエーツに対しては、人の経歴を利用する形で、行政への口利きが行われるのではないかという批判が上がった。現在コンサル会社の公式ホームページは閲覧ができなくなっている。渦中の橋本氏は10日、自身のツイッターで民間人になってまでこんな批判を受けるのはめんどくさいので活動は中止と投稿し、計画を白紙に戻したことを明かしていた。泉氏は、ホームページを見た窓か、間、唖然とし、首を横に振った。これはあかんと思わず口に出てしまったくらいだと率直な心境を告白。そして、これは、事実上の口利きで、政治家としては、たとえ辞めた後でもやってはいけないことだと続け、共に大阪、府知事を歴任した松井氏と橋本氏が行政と、企業間を取り持つコンサルタント会社を設立しようとしていたことを批判した。さらに、そこまでお金に困っているわけでもなかろうにと、情けない気持ちになったと語り、今回の一連の騒動を嘆いていた。